こんにちは。チベットディスウィークではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法がテポン総院で153人の僧侶に得度を授けられました。中国問題に関する米国連邦議会行政府委員会はチベットにおける中国政府による深刻な人権侵害を指摘しました。チベット最高司法委員長が南インドのチベット人居住区を訪問しました。トマギャリ大臣がガンデンシャーゼトゥサムの林学校創立55周年記念式典に出席しました。チベット亡命議会副議長がチベット問題についてインドの若者たちと意見交換しました。ダライラマ法は先週3日間にわたり、南インド・モンドごとのディボンゴマ総院のモンド城において、様々な総院から集まった153人の僧侶になる資格である得度を授けられました。仏門に入門する際、最初に受ける儀式である得度式の中で、ダライラマ法は困難な時代である現代においてこそ、ブダの教えの向上と発展のために積極的に貢献するよう僧侶たちに助言されました。我觉得养我下些钱了，这里的以前学这个，这搞不起来，太少没有吧？我那这那个，都不跟这个相对住，什么这个，印度解决他呢，这里我那做弟弟，给老主要都是人。ダライラマ法が主催するこの得度式は今月中も引き続き行われる予定です。また、ダライラマ法はモンゴルに到着されてから、チベット人、インド人、ヒマラヤ地域の人々、信者、外国人など約2000人に謁見を強化されています。2025年12月10日に公表された中国問題に関する米国連邦議会行政府委員会の2025年度年次報告書により、中国共産党によるチベットでの深刻な人権侵害が改めて確認されました。報告書では、ラルンガル総員から1000人以上の僧侶、2層が集団追放された事例、チベット人私立学校の閉鎖、言語権利活動家、コンボナンゲル氏が拘束中に激しい身体的暴行を受けて死亡した事件などが指摘されています。また、ダライラマ法をはじめとする宗教指導者の転生問題への関与を否定するなど、宗教と言語的権利への統制、そしてダライラマ法の著作、教え、録音を所持、または共有したチベット人が常習的に処罰されている実態も明らかにされました。さらに、トゥクフンガルトジリンボチェが中国当局の拘束下で死亡した事例を挙げ、チベットにおける宗教及び言語の権利に対する規制が一層強まっていると指摘されており、いわゆるチベット自治区における環境保護活動への弾圧、チベットへの情報遮断とチベットからの情報流出の規制、国家監視体制の強化が確認されました。報告書によると、2025年6月30日の時点で中国の政治犯、宗教犯データベースには11,262件の記録が含まれています。現在拘束中とされる事例のうち1,706件には拘束されている民族に関する情報があり、その内訳はチベット人788人、ウイグル人507人、漢民族315人、カザフ人39人、モンゴル人27人、海賊9人、その他の民族21人となっています。また拘束されていると考えられる2,755人のうち、1,671件には宗教的所属に関する情報があり、チベット仏教徒672人、法輪功修行者485人、イスラム教徒246人、キリスト教徒83人と報告されています。また、チベット自治のダム建設に反対する数百人規模のチベット人による平和的抗議行動、避難総員のジャヤン歴史氏に対する4年の実刑判決、ゴンボツリン氏に対する3年間の投獄といった懸念事項にも言及しているほか、チベットへの立ち入りが極度に制限されている現状も報告書で強調されています。この報告書は米国議会及び大統領に提出されており、合わせて米国政府に対する行動勧告も示されました。勧告には次期
米国チベット問題担当特別調整官を早急に任命する必要性や、チベット内外におけるチベットの文化遺産及び宗教の保護促進に向けた米国の安全保障上の関与の必要性が盛り込まれています。米国議会行政府中国委員会は中国における人権状況及び法の支配の発展を監視し、大統領及び米国議会に年次報告書を提出することを目的として設立された機関です。チベットの最高司法委員、イシワム氏は、モンゴルのデブンソインでダライラマ法に捧げられた宗教儀式に出席した後、南インドのバイラコビと紛争にあるチベット人居住区を訪問しました。バイラコビではチベット地方司法委員会の施設を詳細に視察し、2025年度報告書と事務運営状況を確認するとともに内部会議を開催し、亡命者のチベットの司法制度について講演を行いました。また、これらの居住地の総意も訪問しました。先週土曜日、ドマゲリ大臣は、ガンデンシャル清掃員付属トゥサム農林学校の創立55周年記念式典及び同校の CBSE への加盟式典に出席しました。CBSE は、インド政府が管轄する全国規模の教育委員会として知られています。式典にはカナダ合衆学校教育式辞担当のマドゥ・バンガラバ大臣をはじめ多くの来賓が列席しました。また、ドマゲリ大臣は中央チベット政権宗教文化省のトゥンドルド事務次官及びチベット亡命議会議員らとともに南インドのデポロセリン総院で開催されたアジャリア・シャンティデワの入部大降臨とダライラマ法の崇高かつ神聖な偉業をテーマとする宗派を超えた学術会議にも参加しました。この会議には第105代ガンデンチバインド議会問題担当大臣のキリン・リジッシリン・リンボチェ、サムトリンボチェ、インド国会議員ら多数が参列し、式典に花を添えました。先週木曜日、チベット亡命議会のドマチリ定官副議長は議会本会議場において、サビトリバイプネ大学の学生及び教職員60人以上と交流し、チベット内部の深刻な状況、チベット亡命議会の役割と取り組み、そしてチベット民主主義の発展について意見を交わしました。講演の中で副議長は2000年以上の歴史を持つチベットの歴史文書とインドとの長年にわたる関係に言及するとともに、中国によるチベット占領の実態を説明し、中国のチベットに対する主張を否定しました。また、副議長はチベット抗議の地政学的重要性についても強調し、その戦略的な位置と南アジア諸国に流れる主要河川の水源としての役割を指摘しました。さらに副議長は参加者に対し、可能な限りチベットのために声を上げ、中国共産党による残虐行為に抗議するよう訴えました。この交流には中央チベット政権情報国際関係省のナジルマ大臣も参加し、学生及び教職員と意見交換を行いました。今回の中央チベット政権への現地視察は、ドジツテン議員の調整のもと、サラコーとチベット研究大学との共催で実施されました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。